術後の指示、骨移植、ボーングラフト後。特別な注意事項、ボーングラフトは通常、多くの小さな骨片から成り立っています。そのため、術後数日とその後の治癒過程では、小さな骨の粒子がお口の中に見られる場合があります。これは異常ではなく予測されることですので、ご心配はいりません。骨の粒が取れるのを最小限に抑える方法がいくつかあります。傷を安静にする、または触らないようにします。激しくうがいしない、または強く唾を吐き出さないようにし、血瓶、血の塊とボーングラフトの定着を促します。舌や指で装具を圧迫しないようにします。治癒過程の初期段階では、ボーングラフトの材料がまだ動くことがあります。縫合部を見るために、唇を上に持ち上げる、引っ張るなどしないでください。装部にダメージを与えたり、縫合がほどけたりすることがあります。タバコは吸わないでください。喫煙はボーングラフトの定着不良につながることが証明されています。サイナスリフト、ボーングラフト移植術が上顎動内で行われる場合、次の指示をお守りください。鼻を噛まないでください。次の受診までは、鼻を噛みたい場合に、拭う、そっと押さえる、軽くすするなどで対応してください。口や鼻を閉じた状態でくしゃみをしないでください。くしゃみは口を開けたまましてください。鼻づまりの解消にはディメタップやスダフェドなど市販の充血除去薬を適宜使用してください。鼻腔、副鼻腔、口腔内の圧を上昇させるようなことはすべて避けてください。例えば、楽器を吹く、風船を吹く、スキューバダイビングなどがそれにあたります。鼻から血液が混ざった液体や骨片の排出があっても、驚く必要はありません。口や鼻から予測されないようなおかしな空気、液体の排出が認められた場合は、当院までご連絡ください。出血、ボーングラフト移植後は、一定量の出血が予測されます。血がにじむ、血の混ざった唾液が見られるなどは、術後12から24時間中は異常ではありません。装部をガーゼで覆い、1時間ほど噛んで圧迫するように指示されることもあります。その後、ガーゼは除去し、廃棄してください。出血の持続や再出血がない限りは、ガーゼ交換は必要ありません。出血が続く場合は、濡れたティーバッグをガーゼと同じ要領で当てて圧迫します。お茶に含まれるタンニン酸が血液凝固を促進します。出血量が減らない場合は、対処方法について当院までお電話ください。腫れは手術に対する生体の正常で健康な反応です。腫れ、大半の外科的処置後に見られ、程度は通常その処置、手術の規模に比例します。口の周りや頬、目、顔の外側が腫れるのは異常ではありません。多くの場合、手術翌日まで腫れはあまり目立たず、ピークは術後48から72時間に訪れます。腫れや不快感はアイスパックを患部に直接徴用することで最小限に抑えることができます。術後24から48時間はアイスパックを手術部位周辺から顔の外側に向かって徴用します。睡眠中以外はアイスパックは30分間当てた後は30分間外してください。術後48時間を経過するとアイスパックをしても特別な効果は得られません。その時点では逆に腫れを早く軽減させるには温めることが有効になります。場合によっては腫れが
1週間以上続くことがあります。痛み、処方された痛み止めは患部に不快感を感じる前に服用してください。そのタイミングとは通常局所麻酔が切れてくる頃になります。胃が空っぽの状態で痛み止めを飲むと吐き気が起こることがあるため、食事や飲み物と一緒に内服することが推奨されます。痛み止めを飲むとぼんやりしたり物事に対する反応が鈍くなることがあります。内服中は車の運転や機械の操作などはしないでください。最も良い経過のため飲酒は避けるようにしてください。アスピリンやアセトアミノフェン、タイレノール、またはイブプロフェン、アドビル、またはモートリンなどの市販薬は適宜使用していただいて構いません。抗菌薬、患者さんによってボーングラフト移植後の感染予防に抗菌薬が処方されることがあります。抗菌薬を処方された場合はその錠剤または水薬がなくなるまできちんと飲み切ってください。湿疹やその他好ましくない反応が出た場合は使用を中止し、当院まで速やかにご連絡ください。食事、局所麻酔が完全に切れるまで食事はしないでください。術後数日間は食事の摂取に制限が生じます。術後24時間はジュースや牛乳、水などの水分をたっぷり飲むことから始めてください。初日は柔らかいものや熱くないものを何でも食べて構いません。グラフト移植部位の反対側で噛んでください。初日は熱い液体や食べ物を摂取しないでください。ストローは出血を増強させるため使用しないでください。硬いものや歯ごたえのあるカリカリしたもの、種が含まれた食べ物も装具を傷つける恐れがあるため避けてください。その後はできるだけ早いうちに固形物を食べ始めて普段の食事に戻るようにしてください。口腔の清潔、お口を清潔に保つことは良好な治癒と感染リスクの低減に不可欠です。当院より抗菌薬入りのマウスウォッシュペリデックスをお渡しすることがあります。手術当日の夜から始め、ラベルに記載の日付まで継続していただきます。塩入りのぬるま湯、グラス1杯のぬるま湯に小さじ2分の1杯の塩でのうがいを手術翌日から開始します。特に食後は重要で1日に4から5回うがいしてください。うがいをするときはボーングラフトに影響が出ないように優しく行ってください。歯磨きはできる範囲内で丁寧に行います。装具周囲は避けて磨くことを忘れないように十分注意してください。縫合部、大抵の場合ボーングラフト移植部分は縫合されます。使用した縫合紙が溶けるタイプの吸収紙か抜歯が必要か否かは医師よりお伝えします。吸収紙の場合でも手術部位の治癒状態を確認するために術後7日から10日のうちに診察に来ていただきます。活動、日常的に運動をしている場合、術後はカロリー摂取量が普段よりも少なくなっていること、体は脱水傾向にあることを覚えておくようにしてください。運動やエクササイズにより体力がさらに低下する可能性があります。術後 2,3 日は激しい運動は避けるようにしてください。補鉄物の装着、取り外しが可能な歯科用補鉄物、部分入れ歯、総入れ歯、フリッパーなどは特別な指示がない限りボーングラフト手術直後より使用いただけます。補鉄物は組織の炎症の誘発やボーングラフトの治癒過程の阻害を回避するため、術中に執刀医、
または術後に主治医による調整が必要になる場合があります。補鉄物の装着に関しては当院の医師とご確認ください。ご質問や不安な点があれば当院にお知らせください。